はい、おはようございます。今年5回目の世田谷町工になります。前回動画アップしてから、その後ね3回ほど、世田谷に来たんですけれども、まあそういうことですよね。で、今日は2月28日、2月最終日なんですけれども、水位の方がね以前平水近くということでプラス4センチ、放水量はやや流れてて150トンで、まあ、水温は、ね、急激に上がっていないです。 6.5 度前後のエリアが多いようなんですけれども、季節柄ちょっとねシャローを意識した釣りも要所で織り交ぜながら釣っていきたいと思います。ね、メタルバイで釣っていきます。唐橋がかかってて、東岸にあるね、小さい船だまりの、南側で、結構ね、バスがね、シャローを行き来する条件を兼ね備えた場所なので、まああの晩秋からあじゃあ晩冬からまあ、プリスポーニングの時期にかけてはね、良さげなエリアっていうことでね、毎回ここはチェックするんですけど、まああの川幅が結構ねチョークしてて、で近くにねあの船が通る、三尾筋があります。で水深変化があって、こういうねマンメイドストラクチャーが多いエリアっていうのはね底質が硬いので、硬い場所が多いので、いろんなプラス要素がねこうギュッと集中してる場所だと思ってよくチェックに行きます。ただね極端に船着き場の周りでは釣りしないようにしてます。いろいろね昨今トラブルが多いんで。いや本当タイミングだよな。There you go. Nice, nice, nice. うわ、抜けるんですかこれ。切れないで。あ、ごめんなさいよ。よっしゃ。ごめんごめん。うわ、外れた。待って待って。ごめんよ、ワス君。よっしゃー。ブーン。来たよ、これ。ちょっとね、ウエイトをね、測って。よ、最高やん。まだね何キロ、あ2230だから、まあまあいいっすね。ありがとうございます。ありがとう。春っぽい魚がね
ドイツのね、100、これ行ってきます。このエリアはね、ちょっと沖合までハードボトムがね、広がってまして、そのハードボトムのブレーキエッジにね、結構流れてきたものが、引っかかってたり、します。なんで、地形変化と、その周りに沈んでるね、沈み物、そういうものをね、釣ってきます。で、なんでバンディットの100っていうのをね、選んだかっていうと、こうロッドワークでね、1メーターよりも少し深めから、まあ上げればね、まあ1メーター以下、7、80センチまでね、効率よく釣っていけます。であとね、比較的カバーにも強いです。浮力はね、そんなにないんですけれども、これね、もともと、ブロンズのね、こういうトリプルグリップっていうね、ちょっとね、こう、インサイドにフックポイントが向いたフックがね、標準装備されてます。で、それを、そのままだとフックポイントが甘いんで、研ぎ直してね、使ってます。で、結構ね、日本の方、僕も含めてなんですけど、アメリカンルアーのね、フックが、まあちょっともう、しょぼいっていうので、結構ザクッと交換しちゃう人もいると思うんですけれども、スプリットリンクも含めて、スプリットリングも含めて、オリジナルでね、セットアップされたもので、ちょっと使い込んでみるっていうのもね、結構重要だと思います。意図があってね、そうしてる。スプリットリングサイズにしても、このサイズにしてはね、不釣り合いな、ちょっと大きいサイズがついてたりとか、こういうね、フックに関しても、すぐね、日本製のものに変えるんじゃなくて、オリジナルのものでね、ちょっと使い込んでみるっていうのも、大切だと思います。でね、この内側に向いたね、フック、マスタットのね、トリプルグリップっていうのかな。これに関してはね、結構カバー周りで、クランクを巻いた時に、やっぱ根掛かりはしづらいんですね。で、まあフッキング性能と、そういうね、対カバーっていうことを考慮して、このフックがね、デフォルトで入ってるんだと。あとね、ブロンズフックのいいところは、フックポイントがね、研ぎ直せるのと、ある程度太いラインを使ってたらね、フックが伸びて、多少伸びて回収できるっていうチャンスもあります。なんで、ちょっとね、こういうオリジナルのセッティングで、ルアー使ってみるっていうのも結構僕はね、大切だと思います。なんか釣れる気しかしねえな、これ感じ。ポッパー、これはね、レベルのポッパーです。65かな。夏もね、後半になってくると、シャローを意識したバスがね、
スポーニングする場所をねこう確認するためにねこうクルーズし始めます。で、まあ、そこにネストがあるとかそういうわけじゃないんですけれども、スポーニングエリアに絡むエリア、シャローフラットをね、ホッパーで、ゆっくりめなんですけれども釣っていく。ただ闇雲にねこう広い範囲を投げるんじゃなくて、こう沈み物があるとかブレイクエッジとかね、まあヘビーカバーの周りとかね、場所を絞ってホッパーで釣っていきます。でここはねこうシャローからねちょっとこうフラットがあってズドンと、ね、ブレイクに絡んでるエリアなんで、このブレイクラインをね中心に釣っていきます。基本釣りが遅いんで、もうね気になるエリアだけ入れていきます。でねもう本当にすごいシャローでねバスいねえだろっていうようなね場所にも投げてください。可能性はねあります。見えないだけでね魚がね、そういうシャローエリアに入ってくる時期なんで、まあもちろんね見ながら釣りをしてるんですけど、魚の姿が見えなくても条件の良さそうな地形変化やカバー周りはね入れていきます。でねもうラインもね僕はこれ基本今フロロカーボン巻いてるんで、ポッパーだとねちょっと長い間引いてるとこうラインに引っ張られてね動きが悪くなってしまうんですけれども、投げないよりはマシです。フロロだからトップ投げなくっていうよりは、まあ狙う場所をね絞って使えば、まあフロロでもね釣りにならないことはないので、投げないよりはマシです。可能性があるから。でねこうスッてね寄ってきてバンって来るんじゃなくて、こうじわーっとこう見てる、ルアーを見てるっていうイメージでねちょっとゆっくりめに操ってあげた方がいいです。ルアーまでバスが寄ってきて食うか食わないかこうねもじもじしてる、そういうのをねちょっと想像しながら巻いてやった方がいいと思います。でまあポッパーでね反応がなければ違うルアーを入れていけばいいんで、よし、今ね、クラブベッドで流してきたエリアをね、今度ね、ノーシンカーリーグ、これはね、7インチの線香なんですけど、
これでね、ちょっと気になった人だけ打って、戻ってきたんですけど、まあ、ちょっとね、脳震盪の釣りなんでね、釣り自体はちょっと遅い、スローダウンしてしまうんですけど、ボリュームのある線香を使ってますんで、そんなにね、音を取るのは苦じゃないんで、もう気になる場所に落として、反応がなかったら次っていう感じでね、バンバン打っていきます。今日ね結構カレントがあるのでこうナチュラルドリフト的なね落ち方になると思うんで脳震盪だと思うんで。朝一、今日ね、ヒルアップのバスをメタルバイクで釣りましたが、その後はね、完全無です。当たりすらありません。まあこれがね、瀬田川のね、デフォルトなんで、まあ1本春らしいバスをキャッチできたということで、今回はね、良しとしたいと思います。また3月以降も調子を重ねていきたいと思いますので、よかったらまた動画の方をチェックしてください。